皆さんこんにちは。浜田市立石松美術館学芸員の横山です。当館でこの春開催する展覧会、生誕100年回顧展石本松について、作品や見どころなどを紹介します。第1回目の今回は、ふるさとで過ごしていた少年期から画家として歩み始める29歳の青年期までの時代です。日本画家石本松は1920年大正9年に現在の島根県浜田市三隅町に生まれました。豊かな自然の中で自由に遊び、また本を読んだり音楽を聴いたりすることもできる環境にも恵まれ、想像力豊かに育ちました。この作品は、旧制中学に通っていた16歳頃、胸を患った友人を慰めようと思い制作したもので、木の板に油絵の具で描かれています。中学を卒業する頃まで、絵の道を進むことなど考えていなかったそうですが、素直な観察力だけでなく、光と影の捉え方や対象の形に沿った確かな筆跡などを見ると、油絵の具を使って表現することへのある程度の自信も感じられます。完成後は油絵の具一式を添えてプレゼントしました。病気でなかなか外に出ることができない友人に海を見せてあげたくて、あるいは元気になったら一緒に遊びに行こうという励ましの思いを込めて描いたのかもしれません。現在確認できる作品の中で最も古く、生涯絵は心と言い続けた彼の故郷における原点を見ることができる唯一のものとなっています。それから画家を志し、20歳の時に京都市立絵画専門学校に入学します。しかし、楽しい学生生活もつかの間、第二次世界大戦の戦火により召集され、半年繰り上げでの卒業となってしまいます。そして、気象を観測する部隊の小隊長として中国に渡りました。終戦後、無事に帰国した彼は本格的に画家として歩み始めます。こちらに展示されている作品はその頃に描かれたものです。全体的に赤茶系の色が多く使われていることがわかるでしょうか。石本自身はこれをセピア色といって、戦争の時に行った中国大陸で見た風景の色が影響しているとして、次のように語っていました。戦争に行ってその傷跡はあるとしても、それとは別に大陸の気の遠くなるほど広々とした大自然が思い浮かぶんです。終戦後も戦地での記憶を色濃く残しながらも、画家として生きていくことを決意した覚悟のような強い意志、それをこの時代の作品から感じることができます。それでは、この度はですね、いつも美術館の受付でお客様をお迎えしてくれている斉藤さんにも登場してもらいました。よろしくお願いします。お願いします。斉藤さん、今回は第一章を紹介している作家の動画になるんですけれども、この第1章の展示作品の中で、斉藤さんが気になる作品とか、何か印象に残るような作品っていうのはありますか？はい。今回、展示の中で、石本先生のご家族の作品が、初めて当館で展示されるんですが、その作品がとても気になります。はい、今斉藤さんが気になる作品として言ってくれたのは、こちらの2点の作品のことになりますよね。はい、こちらがですね、菊像で、こちらが勝子像という作品になるんですけれども、この緑色の背景の方の菊さんという方はですね、石本先生の奥様の、お母様に
あります。だから石本先生の、義理のお母様になりますかね。うんうん、でこちらの、まあ、黄色いお着物の方は、これは斉藤さんもね、知っているとは思うんですが、こちらは石本先生の奥様になります。はい、うん、でこの絵が描かれたのは昭和の18年。この頃石本先生はね、まだ、学生でいらっしゃって、うん、でちょうどこの年に戦争に召集されていくということが決まった年なんですね。でその戦争に行く前にご家族の姿をこういう形で書き留めたという、まあ、石本先生にとっても何かこう大変な決断を迫られる、そういう節目に書かれたとてもこう大事な作品となっていまして、今もですね、実はご家族が大切に保管されていらっしゃるという作品になっています。この作品は油絵で描かれてます。で、まあ、石本先生は子供の頃から油絵の具を使って絵を描かれたりもしてましたので、まだこの頃はですね、日本画の具を使ったり油絵を使ったりいろんな画材を使って描かれていたということがよくわかる、まあ、そういう作品ですね。はい、はい、ぜひ展覧会に足を運んでいただいて作品を間近で見ていただけたらと思っております。皆様のお越しをお待ちしております。